はいどうも皆さんこんにちは、S です。今日から国づくりクラフト国くらやっていこうと思います。どういうシリーズかっていうと、本当に抹茶を作る系のシリーズになりますね。今回は村が最初にやっていこうと。ちなみにこれシードは何も設定しないです。でまだこのシリーズの目標とかは決めてないんですけど、まずどういうシリーズになるかっていうのは大体今のところのシリーズの予想ですね。まず、やっぱ街を作るっていうところから始まります。で全部の県全ての街を自分で作るところになってるので、1年くらいやる感じのになると思います。国倉で今こういろいろとあれですけど、目標はまだそんなに決まってなくて、後から目標を決める感じでやろうと思います。たわらたわらで、これ多分1話目になるんで、今回は素材集めのパートになると思います。じゃあ物資がちょっと潤うまでカットします。少し物資が潤ってきたので、この辺からまた再開していこうと思う。でこのパートの目標なんだけど、このパートの目標はやっぱり素材集めって感じになってるので、じゃあ今回はそこそこ物資くろうのでこの辺で終わります。ではさよなら。よかったらチャンネル登録高評価お願いします。では。